旦那様、旦那様、おはようございます。旦那様、あらあらまだ夢の中にいる坊やのような寝ぼけ顔ですね。気持ちよく眠っていたところをお邪魔して申し訳ございません。私ももう少し旦那様のかわいい寝顔を見ていたかったのですけれど、もうお昼過ぎ、これ以上眠ると夜眠れなくなってしまいますからね。さあ、こちらのタオルでお顔を拭きましょうね。暖かくて気持ちが良いですよ。あら、ご主人様口元にまだ汚れが残っていらっしゃいますよ。拭いて差し上げますから、じっとして。はい、取れました。どうですか、さっぱりいたしましたか？それは幸いです。旦那様、お腹は空いておられますか？軽食はいかがいたしましょう。最近お疲れのご様子で、あまり食が進まないとおっしゃっていましたので、スープとホットサンドを用意させていただきましたので、欲しい時にお申し付けくださいね。それでご主人様、突然お召し物を変えられて、もしや今からお出かけに？本日は休日とお聞きしておりましたが、一体どこへ行くというのですか？まさか残っている仕事をしに、お休みを使って仕事場へ行こうと？旦那様、あなた様はどこまで行ってもご自分のお立場が分かっていらっしゃらない。お昼過ぎまで眠り尽くすほどお疲れになった体で、食事も取らずに出歩こうだなんて。毎日毎日休みなく働いて、真夜中にお帰りになったと思えば死んだように眠って、また早朝仕事へ向かう日々。ささらは旦那様がお帰りにならない日も心配で心配で心配で、夜も眠れず、ずっとずっとずっとお待ちしているというのに。ねえ旦那様、今日だけはどこにも行かせません。旦那様のためだけでなく、私のために、今日はお休みしていただきます。今日は私だけの旦那様でいていただきます。いいですね。さあ旦那様、早くこちらへ。今日という今日はたっぷりと癒されていただきます。あら、まさかまだ諦めていらっしゃらないのですか？これ以上私の言うことが聞けないというのなら、私にも考えがございます。一日も休んでいられないんだなんて。ああ、悪い子。だけど残念でしたね。その扉から外へ出ることはできませんよ。慌てる旦那様もおかわいらしい。あなた様は気づいていらっしゃらないでしょうね。ええ、気づくはずもありません。旦那様の部屋には本来ないはずの内鍵を新たにつけさせていただきました。館の管理と
すべての鍵を任されているのは、この私。その扉は、私の持っている鍵がなければ、開けることはかないません。動揺していらっしゃるの？あなた様の思い通りに動くお人形のようなメイドが急に歯向かってきたんですものね。だけど何をしても無駄です。もう今日は一歩もここから出してあげません。これもあなたを苦しめるものからあなたを守るためなのです。誰にも、何にも邪魔なんてさせない。わかっていただけますよね。ようやく諦めがついたご様子ですね。いい子です。さあ、こちらへお座りになって。旦那様の大好きな茶葉で入れた紅茶をどうぞ。あら、怪訝なお顔をされて、どうかなさいましたか？まあ、いくら休んでいただきたいからって、眠り薬なんて入れたりしておりませんよ。心配性な旦那様。今日は、疲れたお体をマッサージで、たっぷりと癒されていただきます。さ、手をお出しになって。こちらのハンドクリームを塗り込んで、マッサージしていきますね。いい香りでしょ？旦那様好みのものをご用意させていただきました。私、旦那様の手がとても好きです。すべてを包み込んでくださる旦那様の手。大きくてゴツゴツして温かい。私にはない魅力が旦那様にはたくさんあります。私の手は冷たいでしょ？だけどほら、こうして手を握り合っていれば、少しずつ温度が混ざり合っていくんです。温かい。気持ちいい。だけど旦那様の手、少し冷えてしまいましたね。それなら、手は冷たくても、私の頬は温かいでしょ？旦那様の手、とってもいい香り。はあ、とっても幸せ。大好きな旦那様の手のぬくもりに包まれて、あなたとこうして二人きりで。ねえ、旦那様、しばらくこうさせていただけませんか？あなた様の温度で私をトロトロに溶かしてください。こうして肌と肌とを触れ合わせていると、気持ちまでほころんでくるでしょ？人の体温には、癒しの効果があるのですよ。もっと肌を密着させれば、あなた様をもっともっと、癒して差し上げられる。さあ、次はどうぞ。ベッドへ横になって、
すべて私にお任せください。恥ずかしそうな旦那様、ずっと見ていたいくらい愛らしい。恥ずかしがることなんて何一つございません。私はあなたのメイド、あなた様のすべてを受け入れ肯定し愛しております。だからもっともっと奥まで旦那様を見せてください。好き、大好き、旦那様、かわいいかわいい旦那様、今日は私の胸の中で好きなだけ甘えてもいいのですよ。離さない、どこにも行かせません。いつまでも私だけの旦那様でいてください。いつまででもこうしていたい。愛しています、旦那様。このままここにずっと閉じ込めてしまいたいくらいに。子供のように甘えてくださってささらは嬉しく思います。あなたに求められることがどれほど幸せなことか。これからも時間をかけてゆっくりとあなたをもっともっと心から癒して差し上げますから。朝が来るまでここで私とずっとずっと過ごしましょう。仕事のことなど忘れてゆったりまったりとね。